YouTube をご覧の皆様、こんにちは。今日からですね、新シリーズということで、米国株入門というシリーズを始めてみたいと思います。タイトルとしては、リタイアまでに8400万円必要というタイトルとなります。で、右上にですね、Twitter のアカウントを書いてありますので、Twitter でですね、リアルタイムな情報を発信していますので、よろしければフォローいただけますと嬉しいです。で、このシリーズを始めた背景なんですけれども、私が YouTube チャンネルを始めたのがですね、2019年の12月から始めました。で、その時はですね、割と初歩的な内容から始めて、だんだんレベルを上げていったということになります。で、視聴者様もですね、その時期から見ていただいている方っていうのはですね、私と共にレベルアップしていたということになります。で、私も YouTube で発信することによって、レベルアップできていたということがあります。ただしですね、今から、参入しようと、今から投資を始めようという方もたくさんいらっしゃると思うんですね。そういった方に対してはですね、私のチャンネルっていうのは割と中級者向けぐらいになってまして、ちょっととっつきにくいかもしれないなということで、新たにですね、初心者向け、今から始めますよとか、始めて間もないですよっていう方、にですね、メッセージをお届けしたいと思います。で、中級者以上の方もですね、復習のためにですね、一から一応聞いておこうですとか、中級者以上の方っていうのは、初心者に教える場面っていうのも、聞かれる場面っていうのもあると思いますので、そういった意味でですね、こういったですね、ロジックの流れで説明してはどうでしょうかという意味でもですね、聞いていただければと思います。で、新シリーズに対してですね、もっとこういう内容が聞きたいとか、そういったコメントがあればですね、コメント欄にぜひ書き込んでいただければ嬉しいなと思います。で、最初ですので、自己紹介をさせていただきます。まず私はですね、パンという名前でやらさせていただいてますけれども、シリコンバレーのですね、カリフォルニアのシリコンバレーの現地企業、ハイテク企業に6年間勤務しておりました。なので、投資としてはハイテクが多くなると。ハイテクは詳しい、そこの業界に長くいるということで、ハイテクの投資が多いということになっています。で、投資歴はですね、歴で言うと長いんですけれども、15年です。ただし、最初の方はですね、あまり勉強もしなくてですね、流行り物に乗っかって、あんまりですね、得もしていなかった、リターンも出ていなかったということですので、その失敗もありますので、皆さんも投資を始めてからですね、しっかりとですね、知識をつけていって、失敗する期間がですね、失敗するのはある程度しょうがないと思うんですけれども、それを短くしたりですとか、そういったことに役立てばいいなというふうに思っております。で、米国株を始めたのは2013年です。これアメリカに住んでいたので、自然と米国株を始めたということになります。で、時期としては悪くない時期だったと。ここから米国株はどんどん上がっていったということになりますので、結果いい時期に始められたかなというふうに思っています。で、私専業投資家ではなくて、ハイテクのですね、外資系の企業に勤めておりますので、兼業投資家となっております。で、これを聞かれている方がですね、ほとんど兼業投資家だと思いますので、兼業投資家、時間が限られてます。限られている中で、どれぐらいリターンを出していくかっていうところが課題だと思います。私にとっても同じ課題があります。そこをですね、皆さんと一緒に頑張っていきたいと思います。で、私はですね、給与所得ですとか、あとは投資でですね、資産を増やしていってまして、会社員ではあるんですけれども、2億円以上の金融資産を持っています。で、このチャンネルをですね、聞いていただく方にはですね、タイムラインは人によってそれぞれだと思うんですけれども、1億円以上のですね、金融資産っていうのは目指していただきたいなという気持ちで、いろいろメッセージをお伝えしていきたいと思います。で、私はですね、投資系のですね、グループ大きく2つ入ってまして、私はですね、田中泰介さんのゼミで、グローバルマクロを学んでいます。
あとはですね、インフルエンサーとして非常に有名な、広瀬隆夫さんのサロンでも、学んでいるということになります。で、ここからですね、なぜお金が必要なのか、投資が必要なのかというですね、最初のイントロダクションに入るんですけれども、まずですね、こちらが、日本のですね、人口動態を表したものになります。で、今が2020年でですね、これ30年、35年、45年ということで、どんどん見ていただきますと、この64歳以下の人口がですね、これが労働力というふうにしますと、もちろん子供も入ってますので、子供の部分は差し引くんですけれども、労働人口はですね、どんどん減っていきますよというのが日本の現状になります。で、65歳以上でもですね、働く方もいらっしゃるとは思うんですけれども、65歳がリタイアというふうに考えますと、65歳のですね、割合っていうのがどんどん増えていきますよというのが日本の予測される人口動態となります。で、この赤が高齢化率ということで、高齢者の割合がどんどん増えていきますよというのが日本になります。で、この人口動態っていうのはですね、基本的に予測と近い数字になります。よっぽどですね、疫病ですとか戦争みたいなものがあるですとか、政策を大きく変えてですね、外国人をどんどん受け入れるなんていうことがあれば、これは変わってくるんですけれども、おそらくですね、そういったことはなく、これに近い形で推移していくんじゃないかなと思います。じゃあ、こうなるとどうなるかっていうとですね、少ない若い人でですね、高齢者の方を支えないといけないと、社会として当然そうやっていかないといけないということで、社会保険料がですね、上がっていきます。で、この方々、高齢者の方々を支えるためにでもですね、税金が上がっていくっていうことが予想されるということになります。そして日本はですね、デフレしているっていうイメージがあるかと思うんですけれども、実はそんなことはなくてですね、緩やかではあるんですけれども、インフレしています。2015年から見ますとですね、2016年はほぼフラットだったんですけれども、それからですね、0.4% ですとか、1.3% インフレしています。ということで、お金を持っていてですね、それが全くお金が増えないとすると、インフレ分だけ、お金が目減りするということなんですね。例えば、皆さんが100円を持っていたとします。で、今100円でですね、100円のジュースが買えたとします。でも何年か後にはそれが101円とか102円になってたとすると、今持っている100円ではもうジュースは買えなくなっていると。結果的にはですね、皆さんが持っているお金の価値が下がっているということになります。なので、インフレっていうのは見方をどちらから見るかなんですけれども、物の価格が上がっていっているっていう見方も一つなんですけれども、お金の価値が下がっていっているという見方もできます。どちらにしてもですね、今ある100円が10年後も今と同じ100円の価値があるのかどうかわからないということになります。で、インフレ、デフレっていうのもあるんですけれども、消費税がですね、じわじわと上がってきているというのもありますので、最近でも 8% から 10% に上がりました。そうするとですね、消費税がかかるものを購入するときはですね、もう自動的に 2% 上がっているということなんですね。で、今後の消費税がどうなっていくのかわかりませんが、10% 世界的に見るとそんなに大きなパーセンテージではありませんので、場合によっては財政を支えるために、それがですね、11%、12% に上がっていくっていうことも考えられます。で、そうするとですね、皆さんが持っているお金、我々が持っているお金の価値っていうのはですね、今後下がっていくということが考えられます。で、もう一つですね、皆さんご存知だと思うんですけれども、日本というのは資源国ではないんですね。基本的に資源というのはかなりの部分輸入に頼っています。日本で石油は出ませんので、石油は輸入するということですね。で、お金の価値が下がると、円の価値が下がる、というとですね、その輸入するものの値段も上がります。で、それもインフレにつながるということになります。じゃあお金をどうしたらいいのかっていうと、銀行に預けたりですとか定期預金をすると
金利というものがつきます。ただし、日本はですね、長期にわたってゼロ金利政策を置いていますので、一般的にですね、1年間の定期預金、1年間もお金がロックされちゃうという状態ですね。もちろん解約はできて、解約手数料とかかかりますけれども、1年間預けたとして 0.01% しかつきません。なので、100万円預けていても、金利っていうのは100円しかつかないんですね。これ ATM 手数料でちょっとお金払ってしまったらもうマイナスになってしまうような金額ということになります。で、お金をですね、2倍にするにはですね、この金利だとどれぐらいかかるのかっていうと、7200年かかると、この金利で預けている金額を2倍にするには7200年かかるということになります。相当長生きしないといけないということなんですけれども、皆さんが頑張って7200年生きればですね、お金が倍になるということなんですけれども、現実問題として7200年生きることはできませんので、ほとんど増えないということですね。もう気持ち程度のお小遣い程度のお金はもらえるんですけれども、なんかあると ATM 手数料で一回お金がかかってしまうともうマイナスになるというようなことになりますので、銀行預金ではですね、お金を増やすことはできないということになります。で、今後ですね、皆さんの年齢にもよるんですけれども、お金がどれぐらいかかってくるのかということなんですけれども、まだご結婚されてなくてですね、これから結婚ですよっていう時に、一般的な結婚式を行うとなるとですね、首都圏ですと487万円かかります。で、結婚する年齢がいくつかわからないんですけれども、仮に30歳で結婚するっていうと、30歳までにですね、この金額を貯めておく必要があるということですね。で、30歳で487万円っていうと、そんなに簡単な金額ではないと思うんですけれども、通常のですね、平均的な結婚式を挙げるためには、これぐらい金額がかかるということですね。もちろんご祝儀とかがあって、で、その分差し引かれるっていうことはあると思うんですけれども、ご祝儀で賄える、すべて賄えるっていうケースもですね、少ないかと思いますので、これぐらいはですね、まずはないといけないと。で、結婚式場だったりとか、ブライダルのコンサルタントにこの費用を先に払う必要があると。で、その後、ご祝儀とかが戻ってくるかもしれないと。いくらかカバーできるかもしれないということになります。あとはですね、大きく費用がかかるのが子供ですね。まずはですね、出産費用で50.6万円かかります。これ健康保険ですとか、そういったものである程度カバーはされると思います。で、あとは教育費ですね。で、これ学校に支払うお金だけを表示してますので、塾でお金がかかるですとか、学校以外の習い事っていうのは入っていません。で、公立だとしても543万円。幼稚園から私立に行かせると1830万円と。で、大学はですね、国立で604万円、私立で801万円ということになります。なので、幼稚園から私立に行かして、大学も私立ですよっていうとですね、この1830万円と801万円、足しますので、2630万円ぐらいかかるということになります。で、子供が1人でそれぐらいですので、3人いますよっていうと、7500万円ぐらいかかるという計算になります。で、あとはですね、大きく家がかかるものっていうと、家だと思うんですけれども、首都圏で見ますと、土地付きの注文住宅でですね、約4800万円、新築マンションですと約5000万円かかります。もちろんこれはですね、マイホームは首都圏ですとか、地方によってもですね、大きな価格の差がありますけれども、首都圏だとこれぐらいかかるということですね。で、私の感覚ですと、4700万円の注文住宅っていうとですね、そんなに、都心に勤めているとすると、そんなに便利な場所ではないと。で、しかも、そんなに広くもないと。割とですね、最小限といいますか、不可足はないと思うんですけれども、広々とした家でですね、庭があってですね、通勤も便利っていうようなことを望みますと、もっとですね、6000万、7000万、8000万円っていう金額になってくるかなというふうに思います。
なので、ここもかなりお金がかかるということですね。で、子供にお金がかかって、マイホームにお金がかかって、結婚式にお金がかかってと、いろいろですね、この生活生きていく中で、タイミングでお金がかかっていくんですけれども、プラスですね、人は長生きすればどこかのタイミングで、リタイア、する場合が多いと思いますので、リタイアのためのお金も、貯めていかないといけないということになります。で、それがいくらなのかということなんですけれども、こちらですね、今日のデータ全部金融庁から持ってきているんですけれども、金融庁によりますと、まずリタイア後の支出、どれぐらいお金がかかりますよと、生活費ですとか、イベント費、旅行だったりとか、医療費、介護費、どれぐらいかかりますよと。で、リタイアした後はですね、公的年金っていうのが得られます。あとは企業によってはですね、企業ごとの年金っていうのがあるのかもしれません。で、それを引いた金額がですね、皆さんがご自身でお金を用意しないといけないという金額になります。で、これでですね、金融庁で出ているのが夫婦2人のゆとりある老後で、約 36.1 万円かかりますよという金額が出ています。で、私の感覚ですと、持ち家で、その支払いが全部終わっていれば 36.1 万円、いけるかなという感じなんですけれども、家賃がですね、かかりますよなんていうと、36万1000円ではちょっと心もとないかなという気がいたします。で、いつまで生きるかっていう、いつまで生きると想定するかというものがあるんですけれども、今だとですね、100歳ぐらいまで生きるかもしれないと。これ長生きリスクなんて言われますけれども、100歳ぐらいまで生きるかもしれないというふうに思っておいた方がいいんじゃないかなと。それでプランを立てておいた方がいいんじゃないかと思います。で、お子さんがいらっしゃる方はですね、使い切らなかったって言っても、お子さんに相続できますので、それは、ある程度余ることはですね、前提として、プランを組んでもいいんじゃないかなというふうに思います。で、この 36.1 万円で、ゆとりのある生活ということなんですけれども、例えばせっかくリタイアして、リタイアするまでにですね、仕事一生懸命頑張ったんだから、元気なうちは年に1回ぐらいですね、海外旅行行きたい、なんていうこともあるかと思います。そうするとですね、海外旅行2人で行って、ある程度ですね、そんなに切り詰めない海外旅行っていうとですね、60万ぐらいですね、見ておけばですね、割とリッチと言えるような海外旅行ができるんじゃないかなというふうに思います。年金がどれぐらいもらえるか、これ今後どうなるかわからないですけれども、現状ですと平均でですね、国民年金と厚生年金2階建ての人で、だいたい月21万円もらえるというのが平均のようです。なので36万円から21万円引くと、15万円月いるということですね。で、これが割と通常の生活。でも海外旅行も行きたいと、それが60万円かかりますよっていう場合ですと、月額にして5万円ぐらい、かかりますということで、36万から、年金のですね、21万を引いて15万円と、旅行費も欲しいということで、月額20万円ぐらいのですね、実質的な、出費があるということになります。で、20万円をですね、毎月35年ですね。65歳でリタイアして100歳まで35年でかけるといくらになるかっていうと8400万円になります。ということで、割とゆとりのある暮らし、そしてせっかくリタイアして時間があるんだから年1回ぐらい海外旅行行きたいねと、もしくは30万円の国内旅行を年2回ぐらいしたいねということであると、必要なお金が8400万円ということになります。このシリーズでどうやって必要なお金を用意していくのか、みたいなことをですね、いろいろ知識ですとか、戦略ですとかをですね、皆さんと一緒に考えていきたいと思います。はい。で、本動画はですね、情報提供を目的としたものであり、特定の商品についての、投資勧誘、売買の推奨を目的としたものではありませんので、投資は自己判断でお願いいたします。はい。ということで、本日が1回目になります。で、この新シリーズに対してですね、
もっとこういう内容が聞きたいですとか、そういったですね、リクエストがあればですね、コメント欄をオープンにしておきますので、ぜひコメントをいただけるとありがたいです。で、もしこの動画が役立ったということであれば、LIKE ボタンですね、押していただいたりですとか、あとは、登録されてない方はですね、登録ボタンを押していただけると、ありがたいなというふうに思います。はい。ということで本日は以上になります。本日も良い一日をお過ごしください。失礼いたします。